これ撮れて、あとはもう全然撮れなかったという日ですね。で満天の星空の天の川もいいですが、こういうね、ここだけ切れた天の川っていうのもなんか私は自分ですごい気に入ってます。今度愛媛県の石鎚山ですね。四国もちょっとストックが少ない場所なんですね、自分として。で、なんとかそれを挽回しようと思って石鎚山に行ってきました。石鎚山ってね、四国でも霊山で、すごく有名な山なんですが、石鎚山に登られたことある方っていらっしゃいます？お一人中国地方の方ですよね。なかなかね、でも地元の方でも登られる方ってね、少ないんですよ。3時間ぐらいで登れるんですが、なんかこう険しいっていうイメージがね、修験道の山で険しいというイメージがあって、意外と登ったことがない方が多いんですが、行きました。で、これ夕方なんですが、もう夕方雲海が出てました。で、夕日が沈むのはこちら側ですね。で、これはもう夕日が沈んだ後、いわゆる白後の時間ですね。で、空にまだちょっとこの赤みが残って、で、なんといってもこの写真のポイントはこれですね。この光、これ何か分かりますか？この光があるのとないのでは、この写真の価値が全く変わってきます。この光があればこそ、私は今日ここでお見せしようと思ったんですが、これ実はね、登山する人のヘッドライトなんです。登山する人はここをずっとね縦走して向こう側の、ちょっと見晴らしがいいところに行くんですね。でそこで夕日を撮った方が、暗くなってからヘッドランプをつけて戻ってきて、この山頂の祠があるところでちょっと一休みされたんですね。で、これ30秒かけて撮ってます。でこの方がもしも一休みせずに歩き続けたら、30秒間歩き続けたら、これは点ではなくて短い線になります。で、10秒休んで20秒歩きられても中途半端な線になります。で30秒間ね、この方がここでじっとしていてくれたから、撮れた写真ですね。はい。こちらはね、兵庫県の藤原峠というところです。実はね、これ天空の城、竹田城なんです。竹田城って皆さんご存知ですか？行かれたことある方いらっしゃいます？相当全国的にも有名になったと思うんですが、雲海の名所です。雲海の上に、竹田城の城壁がこう浮かび上がるっていうのがここの見せどころなんですが、それを狙ってお天気も見て私も行くんですが、なぜか私が行くと雲海が出ないんですね。で、この日も出なくて、なのでもうこの竹田城をシルエットにして、であと上の方にね黒い雲があったので、この黒い雲と、この山並みと竹田城のシルエットで、この太陽と扇形の工房をサンドイッチしました。でこの写真はね、このレンズ、新しいレンズですね、70-200の 2.8 の VR、 これを使って撮りました。でね、この写真撮った時にね、このレンズすごいなと思ったんです。なぜかというと、ここに、ちょっと雲にはかかってますが、結構明るい太陽がありますね。で、それを思いっきり画面に入れてるのに、ゴーストフレアが一切出てなかったんですね。で、ナノクリスタルコードなので、そもそもゴーストとかそのフレアは出にくいんですが、絶対出ないってことじゃない。たまにちっちゃいのがポツッと出たりとかね、するんです。で、その出る場所によっては、その写真がもう使えなくなっちゃったりすることもあるので、私はいつもその太陽とか強い光が画面にあった場合は、もう撮ってすぐ後ろのモニターでそういったゴーストとかが出てないかどうかすぐ確認します。で、この時もすぐに確認しても拡大表示にしてずっとこうやって見たんですけども、どこにもね入ってなかったですね。非常に逆光性能の強いレンズです。こちらもねこのレンズで撮りました。これはね下に茅野平という、やっぱり工房の名所がありまして、で今日は、その工房が出るぞというような天気の時に行っ
ったんですが、もう紅葉は全部落ちてる、で霜一つ落ちてない、ついてないっていうような、なんか空振りの時だったんですね。でその時に、ちょっと帰り際にね、山の方を見たらちょっと山の方が白くなってたので、慌てて志賀高原の上の方に上がっていきました。でそうすると上の方ではまだ、ちょっとね、青い部分も残ってるようなカラマツの紅葉があり、で後ろの方は無表しているという状態が撮れました。で、この写真ね、奥の方のプリントコーナーで、展示されています。でカラマツってね、この葉っぱがね、葉っぱっていうのかな、これすごく細かくね、あるんですが、こういったものもね、すごく繊細に描写されていますので、ぜひね、プリントの方もご覧いただければと思います。はい、こちらが、今度これは2470の VR ですね、これで撮りました。でこれ、山形県の鶴舞池というところですが、映り込みが綺麗な場所ですね。なので、結構風が強い日だったんですが、なるべく風が止むのを待って、映り込みがある状態で撮りました。でこれがまあ1枚目ですね。で、ちょっとこの写真を撮った時っていうのは、太陽が薄雲にかかった時なんですね。でその雲から太陽が出てきました。こう全然違いますよね。で太陽がね差すことによって写真は力強くなるんですが、こういう構図というかね、こういうものだとちょっとすごいごちゃごちゃしてくるんですね。影ができてコントラストがついてくるので、ごちゃごちゃしてしまいます。なのでこういう時は一層ですね、風で池が揺れて、この映り込みが今度色として、表現されることで、随分画面はすっきりしましたよね。なので映り込みが有名な場所でも必ずしも風が止むのを待って撮るというよりも、こういう撮り方もできるなと思いました。でちなみにこの鶴舞池っていうところはね、結構行くのが大変でした。そういうルートがね、ちゃんと登山道とかそういう散策ルートがあるんですが、こういうロープをね、しがみついて上がったり降りたりで、はしごもあるんですが、ものすごい急なはしごで、これ機材とか三脚とか持っていくので結構ね大変でした。はい、こちらはね、また地元京都のお寺の写真です。陽国寺と言います。でこのね 1,2 年京都の紅葉ってね良くないんですよね。葉っぱが傷んじゃってる。でも京都の写真撮るのも私の仕事なので、なんとかそれをきれいに見せて撮らないといけないということで、明瞭度をマイナスという小技を使いました。でこれね、よく、大女優さんの小じわを隠すのにちょっとこうソフトがかったレンズとかフィルター使うって聞きますよね。あれとよく似ています。ピクチャーコントロールのね中で明瞭度という設定がありまして、これをマイナスに振ることで少しこうエッジがねまろやかになるんですね。なのでその傷んだ葉っぱがちょっと目立たなくなる。なのでそういう時に、紅葉があんまり良くない、あるいはちょっとこうざわざわ、ごちゃごちゃした写真の時に少し明瞭度を、落としてあげると、意外とこう見れる写真になってきます。であともう一つね、これこの2470のこのレンズなんですが、やっぱお寺って三脚使いにくいんですよ。でそういう時に、手持ちで撮ります。で VR をオンにしてこれ15分の1秒で撮りました。でね、これまでね私VR がついてる、レンズも持ってましたが VR ってまず使わなかったんですね。どうしてかというと VR をオンにしてるとしたまま三脚に据えちゃうと、いけませんよね。ちゃんと描写されません。で三脚につける場合は必ず VR をオフにしないといけない。だけどこれがね意外と焦ってるとね忘れるんですね。で私としてはその三脚を使った写真の方が大事ですから、うっかり VR をオンにしたまま、三脚でその三脚の写真が台無しになるっていうことの方が避けたいので、もう絶対 VR は今までは使わなかったです。でもセロハンテープでねオフにしてセロハンテープでびっちりね固定して好
ってたんですが、このレンズは VR がオンのまま三脚につけると、それをちゃんとレンズの方で察知してくれて調整してくれるんですね。だからオンにしたまま使っても三脚使っても OK になったので、それが非常に心強くて、気軽に VR を使うようになりました。で使ってみるとね、もう15分の1秒でもきっちりね、ブレずに撮れるので、最近はねもう重宝して使ってます。はい、で先ほどの明瞭度の話に戻りますが、こちらもね明瞭度をマイナスにして撮ってます。でこれもねストックの少ない四国の愛媛唐子浜の赤灯台で、この灯台は今はもう使われてないんですが、ちょっとね、赤くて絵になるので観光名所として残ってます。でこの時もねちょっとこうどうにもならない天気っていうんですか、曇りで、空も全然こう空も海も全然こうねパッとしないような日だったんですね。でも四国の写真あんまり持ってないから、なんとかこれをね1枚でもなんか撮って帰らないといけないっていうことで、ISO 感度を64まで落として、でかつこの写真は ND フィルター使ってます。で、シャッタースピードは8秒まで落としました。で空の雲も、波も全部こう動かしてぶらして、ただ灯台だけはきっちり止まってるよという状態で、さらに明瞭度をマイナス側に振って、ちょっとこう絵画チックにね絵のような感じで撮ってみました。で逆にね、明瞭度をプラスにする場合ってのはどういう場合かっていうと、こういうね光芒が出た時に、ちょっと明瞭度を上げてあげると、これがよりねクリアに、出てきます。でこれはね今年の元旦お正月の時の写真です。これ京都で撮ったんですが、ちょうど大阪の市街をね、にスポットライトが当たるように光芒が出て、それを撮影しました。これもね、このレンズですね。このレンズで新しいレンズで撮りました。で私もともとね大体もう8割方この2070の広角で撮ることが多かったんですね。広角が大好きな人間だったんですが、このレンズ使い出してからね結構使い勝手が良くて、もう一つは結構近くからピントが合うんですね。で私マクロもあんまり撮らないので、大体望遠レンズをマクロレンズ代わりにして撮ることが多いので、近くからピントが合うようになったっていうのも非常にね大きいです。はい、次じゃあ冬ですね。こちらはね風景写真の、ちょっと2回か3回ぐらい前の連載に使った写真です。高ぼっちと富士山で連載にはねこの時撮った時がどういう状況だったかっていうのもなるべく面白おかしく書いてますので、よかったらねまたバックナンバーでも探して見ていただければと思います。これは200、500っていうねすごく長い新しいけど長いレンズでもすごく安くてお買い得っていうレンズで、撮りました。こちらはね鳥取県の浦富海岸で、ついこの間鳥取で大雪ありましたよね。今年2回鳥取方面山陰方面で大雪がありました。その2回目です。1回目は自衛隊がね出て国道がもう動かなくなって自衛隊が出る騒ぎになりました。で2回目は、例年の10倍雪が降ったっていう時ですね。そういう大寒波の時に、私は島根県とか鳥取県にいましたというか大寒波の来る直前にいました。でもうラジオとかでね明日から来るよ来るよって言われてて、でやっぱ怖くて、前の晩もう大寒波が来るその前の晩にこの浦富海岸で夜波の写真を撮って、でそれから慌てて次のね隣の兵庫県に逃げました。でこれも前の晩なのでもうそろそろ結構海が荒れてるんですね。で、15秒かけて撮ってますが、波がこの岩に乗っかったり、ここら辺ぐらいまでね波がかぶるので、こういうふうにね綺麗に雲みたいにねもわっとすることが撮れました。これ穏やかな時に15秒かけて、撮ってもこういうふうにならないんですね。普通にこうおとなしくこう白くねこう波立たないんですね。なのでちょっとこう海が荒れた時には、こういうふうな写真が撮れます。
で逃げた先が兵庫県の、日和山という、これもやはり日本海側沿いのところですね。逃げたといってもすぐもう30分ぐらいのところなんですが、で朝ですね、これは朝、もう翌朝にはこれぐらい波が非常に海が荒れてるんですね。でこれは割と近くに陸からすぐ近くに島か岩みたいのがあって、そこにこういう建物が建っています。でそれに、かぶさるように、揺れる波というのを撮りました。でこれね夜少し雪が降って、朝この時間は雪が止んでました。止むというかね、降ったり止んだりで大したことなかったんですね。でそれ撮れたんですが、もうこの後すぐに、雪がもうすごく降ってきて、警報出てますから、大雪警報が。でもうそうするともうここら辺がかすんじゃって、この建物が全く見えなくなりました。波しか見えなくなりました。波だけ撮っても仕方ないので、もうちょっと逃げて、今度京都丹後半島に逃げてきました。同じ日本海沿いなんですけど、私自分が京都に住んでるから、なんとかね少しでも家に近い方に逃げてきました。でこれ昼頃です。さっきのが朝、これが昼、もうこの時もう吹いてます。もう縦とか斜めじゃなくても横殴りの雪です。ただラッキーなことに雪の方向が真正面から吹いてくるんじゃなくて、割と自分の横から吹いてくる。で真正面からねこう向かってくる雪っていうのはもうすぐレンズに雪がついちゃうので取れないですね。取ってもこの辺に変なこう丸ボケでもなく、なんかちょっと変な感じのができちゃうので、雪の向きをね、降る向きを考えて暴風なんだけど、取れるかなと思って取りました。でこれもね砂浜は雪が積もってもすぐに、波で、土色になっちゃいますが、大きな波と、小さな波の間にもう雪がすぐ積もっちゃうんですね。それぐらいの、状況でした。でねこの土のスペース、これ、雪じゃないじゃないのって言うけども、ここにこれがあることでここに雪が見えるんですね。でこれ全部白だとよく見ると確かに雪は見えるんですが、そこまでじっとね写真を見てくれる人って少ないです。でここでねこういう、茶色いところに雪があるのを見せてるから、これがヒントになって、雪が降ってるんだ、本当だ雪があるっていうふうにね見えるんですね。だからこの本当に細いスペース、これは非常にねこの写真の肝ですね。でこれ125分の1秒を切ってるんですが、雪が、少し流れてます。でこれも雪を今度止めちゃうと丸くっていうかね、雪をこう流さずに止めちゃうと、せっかく横殴りの雪が、降ってくれてるのにそれがわからないんですね。はい、なのでちょっとしたねそういろんな、小技を考えながら撮った1枚です。はい、ちょっと今ね時間が来たので最後飛ばしますね。これ大津海岸のジュエリーアイスですね。十勝川で、割れた氷が、この河口に、いっぱい、溜まりました。これ去年ですね。去年豊作だった年です。で意外とねでもこれ取りづらいんですよ。いっぱいあって見た目にはすごいすごいと思うんだけど、なかなか取りづらい。で、最初このところで撮ってたんだけど、今度河口から離れてもう1個とか2個とかしか残ってないようなところに来ました。で1個の、氷と、濡れた砂浜に映ったその影で、これも砂浜が濡れてなければこんなに鮮明に影は映らないので、たまにこの大きな波が来てここ濡れてるって証拠なんですね。で、これを撮る前の何枚かをお見せします。大きな波が来たっていう証拠ですね。最初これ撮ってたんですね。でそうすると大きな波が来ました。でこれ波が来るたびに氷はねちょっと動いて形とかね場所が変わりますね。で大きな波が来ました。ジャバーンってこう氷がここにあって、でこう跳ね上がるんですね。で私長靴履いてますけど、これマイナス10度20度の、気温です。でそんな時にねここに私の長靴があって跳ね上がった
波が私の足の中に入ると大変なことになるので、このシャッターを押したもうその瞬間に私も三脚持って5